停車駅です。
は駅窓口で切符をお求めください。なお、お乗り換え時間の少ないお客様は整理券をそのままお持ちください。乗り換え列車の乗務員にお申し出ください。乗り換え列車の時刻と乗り場は駅ホームの時刻表でお確かめください。どちら様も忘れ物のないようお支度ください。JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。